番組の途中ですが人造人間情報をお伝えいたします。現在襲われているのは西の都の南方九州にあるブリッジタウンです。これは俺の体がどうなってるんだ。トランクス、君の存在が歴史から消滅しようとしているわ。何ですって？あの二人の仕業でしょうね。歴史を変えて俺の存在を消そうとしているのか。時の海王神様、俺は一体どうすれば。落ち着きなさい。消えかかっている今の君が動くのは危険よ。とはいえあまり時間はないわ。言ってくれるわね。すみません、お願いします。私たちに向かってくる奴がいたんだね。お前も俺たちのおもちゃにしてやるよ。そうはいくか。ゴハンさんの仇俺が取る。とっとと消えろ。ガキが懲りない。お前たち気に入らないんだよ。より強くなったつもりかい？前に殺した孫悟飯とそう変わらないよ。あんたもやっぱり俺じゃダメなのか。Come on!
なんとか人造人間たちを追い払うことができたようです。実力の違いを思い知りました。やはり今の俺じゃ奴らには勝てないですが、生き延びられたのはあなたのおかげです。お礼を言わな…あら、来ると分かっていたみたいね。つまんない反応。これでトランクスを助けた、そう思ってるかしら。残念だけど、歴史を変えたところはもう一つあるのよ。聞こえますか？体が元に戻りません。それどころか、どんどん透き通って、まだ歴史の改変が治っていないんです。やっと面白い反応してくれたじゃない。今から改変された場所を探しても間に合わないわよ。せいぜいあがくことね。くそ、歴史が改変された場所がわからない。このままじゃ。困っているようだな。そんな顔をするな。歴史の改変が起きている場所へ行きたいのだろう。連れて行ってやろう。さあ、私の手を取れ。迷っている暇があるのか。お前に選択の余地はないはずだ。そうだ、それでいい。時の海王神に伝えておいてくれ。近いうちに会いに行くとな。ふう、戻ってこれたんだな、俺の時代に。過去だけじゃなく、この時代も平和にしなくちゃ。あなたは。なぜ完全体に決まっているだろう。17号と18号。まさかそんな。それにしてもなぜ俺の名前を知っている。そうか、お前過去に言ったのか。妙に事情に詳しいわけだ。このお仲間は過去から連れてきたのか。何にしても邪魔をするなら生かしてはいかん。お前が存在する限り人類に未来はない。絶対にお前はここで倒す。ボズリ、完全に消え去ってしまえ。セル、多少腕も上げたようだね。まあ、まだ私には届かない。完全体じゃなければ危なかったかもしれない。どうしてこんな、何があったの。
これで全てが終わりましたよ。ありがとう、悟空さんたち。あなたにもお礼を言わないと。でも、その前に一つ。あなたは時の流れを超えて、俺を助けてくれました。一体、何者なんですか？いつかわかる、ですか？それはどういう。消えた？なんだか不思議な気分ですね。でもこれでようやくお礼が言えます。ありがとうございました。トランクス、よかったわね。すみません、ご心配をおかけしました。それにしても、あの男は何者だったんでしょうね。俺たちを助けてくれましたが、時空を移動する技を使えるようですし、俺たちのことも知っているようでした。それに、なんだかまがまがしい気配が。え？近いうちに私に会いに来るって？まさか。心当たりがあるんですか？いえ、きっと違うわ。あいつはもう、この世界に出てこれないはずだから。